ようございます。皆さん、今日も試乗やっていきたいと思いますが、今日のバイク見てください。かっこいい BM S1000RR、 しかも M パッケージでございます。外車が回ってきましたよ。これやばいですよ。SN、 皆さん憧れの SS のもう最高峰といったらこれですよね。まずはね、スペックをちょっと見ていきたいかなと思います。カンペ出していこう。2020年 BMW S1000RR M パッケージ、排気量 999cc、 水冷4ストローク DOHC 並列4気筒、1気筒あたりに4バルブ、いや贅沢。最大出力はなんと 207PS だよ。すごくない？やばくない？これめちゃくちゃ速いよ絶対これ。車体重量は 196.5kg、 なんと 200kg 切ってるんですね。めちゃくちゃ軽いんです。そしてシート高が 824mm、ちょっと高めかな。外観見ていきましょう。まずこのヘッドライト見てくださいよ。かっこよくないですかこれ。ここねポジションがねつけますよ、いきますよ、ほら、うわかっこいい、もうかっこいいしか出ない、もうかっこいい。で至る所にカーボンがいっぱいついておりまして、どうもねこのモデルはフレームの構造とかが変わってんのかな、エンジンがね拳2つ分ぐらい低重心になってるようです。なので非常にね乗りやすくなってるというふうに聞きました。そしてハンドルもねセパハにはなってるんだけども、どうもねこのね BMW さんはね人間工学に基づいて作られてるらしいので、なんとセパハンでもすごくポジションが楽ということを聞いております。では早速またがってちょっと足つきの方を見ていきたいと思います。あ、 BMW さん失礼いたします。お邪魔します。よっこらしょ。高い。私身長 182cm、 まあつま先ってかかとがギリつくかなぐらいだね。 170cm ぐらいの方があるとつま先立ちとかになっちゃう可能性があるかなとは思います。ほんでねこれセパハンなんだけど、やっぱりね人間工学って素晴らしいね。人間工学ってねこんなきつくないんだよね。垂れ角がそんなにきつくないから結構楽かもしんない。これ158cm です。足上がる？上がるね。あー足は上がる。うわー、果てしなく届かないこ、うそシート高 824mm でございます。あー両足プランプランですねどっちもつかない模様となっています。かなちゃんの出番終了です。お疲れ様でした。失礼しました。お疲れ様でした。じゃあちょっとエンジンかけていこうかね。この液晶パネル見てくださいね。液晶パネル見とってくださいよ。行きますよ。やばないこれ、これやばないこれ。エンジンかけていきたいと思います。おっとかっこいい、なにこれ。じゃあサクッとちょっとね走っていきたいと思います。行きます。行ってきます。おーいいね。あのねこれ思ったのよりもマイルドなのよ、この加速が。あのねこれ急低速でのこのギクシャク感があんまりない。今セカンドでね結構こうアクセルクンクンって開けてるけど、あんまガクガクっとしたギクシャク感はないね。どっちかというと滑らかにグイーンと走っていくような感じがする。やっぱねちょっと今日は中低速でちょっと見ていくんだけども、やっぱ中低速域でもかなりこれは乗りやすくねセッティングされてるんじゃないのかなって思う。うおかっこいい、加速がすごい。もう一回行きます。うわすごいねこれ、なんかグワーっていうこの加速、そしてこの乾いたサウンド、これたまんないね。これすごいわ。あのめちゃくちゃきっちりと作り上げられてる感じがする。これが走りを楽しむ BM さんの力ですよ。これやばい、これやばい。こちらの方で低速課題の方をやっていきたいと思います。はい、じゃあ行きます。 S 字、あまあ別にね S 字はねスムーズに抜けれるね。車重がね 196kg と軽いので、こう寝かした時にこうずしっとくる重みはない。もう一回行きます。なんか切り返しもそんな全然違和感なくふわっといく。これやっぱ重心とか重量バランスがいいからなのかな。 OK、 続きましてクランク。おほほほおほほほ、危ねー。あーダメだった。あーしまった。
しゃったーもうお前失敗してんじゃねえよ的な感じかもしれませんけど、これね何がっていうとね、この SNWR ね、ハンドルの切れ角鬼のように浅いっす。鬼のように浅いんで、これね突っ込むともうね絶対曲がれない。だからかなり早めから切っていけば、これ今ねマックスだからね、ハンドル角が、これハンドル今これマックスだからね、これはむずいっすよ。ちょっとこれはやばいっすね。初めてです。このレビューやっててクランク通れなかったの初めて。これはちょっと悔しいからもう一回したいと思います。いくぜ、おら、しっかり振って早めから緩やかに、 OK。 アクセルとクラッチのレスポンスはねすごいいいから、これバランスは取りやすい。じゃあロックができるってことはちょっと旋回できるかやってみようかね。あ、車体はクンと寝るね。でもこれでねハンドルマックスだからね、これフルロック、小回り効かないね。これは U ターン厳しい。大きくバッと回るんだったらね車体寝かしてクンと回れるけど、細かいところで U ターンってなるとちょっと厳しいかもしれないね。それではじゃあ皆さんお待ちかねの一本橋の方に行きたいと思う。行きまーす。ちょっとまずはスルッとね、やっぱ切れ角が浅い分ハンドルは切りにくいね。くっそー、重心がこれね新型になってからかなり低くなったということなんで、ちょっとね確かにね安定感はすごいある。こんなん動かすわけにはいかないからね。ほら、いやでも重量バランスは抜群にいいな。やっぱさすが BMW さんだって感じ。ほら、見て行くよ。今ニュートラルです。いい？ニュートラルなんですよ今で、この状態でこの前輪ブレーキを思いギューッとかけるとサイドブレーキかかるのよ。ちょっと坂道でやってみようかな。停止目標で停止します。はい、普通だったらこの状態だとブレーキを外すと下がってきちゃう。だけどここを BMW さん SNWR は前輪ブレーキをグーッと握ることによって、おサイドブレーキかかりましたね。いきますよ、ブレーキ離しますよ。ほら、うわ、下がらへんわこれ。でこの間に発進してくださいってことで、クラッチをつなぐと自動的に解除されると。すげー、コンピューター制御バリバリだね。 ABS も車体寝かせた状態でブレーキかけても大丈夫なような ABS プロがついてたり、いろんなねコンピューター制御のもう最高峰のものがいっぱいついてるのがこの BMWSNWR ということなんですね。かっこいい、もうこの一言に限るし、このね乗ってて楽しいっていう、この中低速もかなりこう上手にうまくね操作できるように作られた。めっちゃ歯入ってますねカメラマン。走った。ということで今回はね SNWR の M パッケージで、低速課題にチャレンジしてみたんですが、ちょっとね、確かに重量バランスは非常に良かったんですけども、ハンドルの切れ角がちょっと浅いことによってなかなかちょっと小回りはね難しいかなっていうところが結論かなということです。まあ、実際ねそこら辺走る分とか中低速ではインディング走るようなものにはもう最高のバイクです。
なのでね、しかも見た目クソかっこいいしね、これぜひ皆さん一回乗ってみてはいかがでしょうか。というわけで今日はこの辺でさようなら。